あの横がそのトンネルです。いい感じやな。でもほんま思うんすけどね、ふとなんかあの自分が暇な時とかね、そういう時も四六時中こう弾いてたら、それはね、なんかこう自分がやりたいことも表現しやすくなるからいいんやろなと思うんすけど。あの撮りたいことは初めだ。スタジオで日々の仕事についての話を伺った。環境音をフィールドレコーディングしてきたものをここで編集したり、レッスンやセッションをしたり、自分や依頼された曲の作品作りをしたり、まあ、自分自身と向き合ったり、作品作りをこう集中してするためにできるだけ自分の好きなものをここに集めておくようにしています。音楽家の結城片山は京都の音楽学校にてジャズ、ソウル、ファンク等を学ぶ。表現の追求を志し単身渡米、現地のアーティストやミュージシャンとの交流を経て新たに自分と向き合いスタイルを探求。ニューヨークや東京でのセッション、数々の音楽活動を経た後、日本の伝統芸能等を取り入れた独自のスタイルを模索し、2015年より新たな活動を開始。ギターと環境音を使い、和と表現をコンセプトにしたスタイル京イメージをスタート。現在まで3枚のアルバムを発表。2018年にリリースした To Become Cloudy は iTunes ランキングインストゥルメンタル部門1位。サードアルバムのシングル曲 Drop of the Moon は iTunes ストアジャズトップソング日本2位を獲得。2016年ニューヨークや東京からゲストを招いたセッションイベント京都フラワーセッションを設立。現在ボリューム10まで総勢50名以上のミュージシャンを迎え開催。2017年、韓国のアートディレクターシンジロエとの共同制作で映像作品を発表。韓国ソウルにて全4カ所のツアーを行う。その後音楽だけにとどまらず、インスタレーションやアートの制作、展示会、フィールドレコーディングした水の音が聞ける商品の開発と、さまざまな分野で活躍する異色の音楽家だ。今日はね、川と川に落ちる雪の音を取りたいなと。なんか遠くになってるこの雪の音がすごいいい感じですね。なんかこうね、360度こうずっと今のところになってるオーケストラみたいな、ハーモニーみたいな。これは 3D バイノーラルで撮れるマイクです。こういうバイノーラルっていうの、本当は人間の耳って、こう右と左だけじゃなくって360度こういろんなところから音が飛んできてて、それを、人間が聞いたように聞けるマイクなんですけど、本当は 20kHz 以上の音って人間って聞こえないって言われてるんですけど、なんかこう僕は 96kHz で環境音は取るようにしてて、なんかそれにすごく意味があるんじゃないかなと思っている人でございます。
しときますね。いやでもね結構入っちゃうんでね、多分向こうで歩いてるのとか全部入るんですよね。うん、まあちょっとしゃあないですね。これいいな、いい感じやなこれ。そうですね、自分車で移動することが多くて、移動中にもともとは、ジャズとかソウルファンクとか、まあ、仕事柄ポップスとか聞いてたんですけど、結構移動の時ってこうリラックスしたいんですけど、頭がそれをなんかこう分析しちゃって、コード進行だったりとかビートだったりとか、このビートはあの年代だなとか、なんかそれがちょっとしんどくて、もうちょっとこうリラックスできるようにできないかなと思い、環境音を流してみたところ、すごく心地よくて、でそこから環境音を集めるようになりましたね。こんにちは。ここが、僕がすごいお世話になっている現代文化サロンの間です。で、酒井さんと翔子さんです。でこれが、僕がまでもね、あのまでお貸してもらっててリリースさせてもらった CD とか、水の音サプリメントっていうね、こういう水の音が聞ける商品を置いてます。片山さんってどんな人ですか？片山さんですか？そうですね、片山さんは一言で言うと自由で、そして温かい人です。なんかその自由さのエピソードとかあります？そうですね、自由さっていうのはいろんな意味が含まれると思うんですけど、私は想像の、2つの想像をイメージしてます。それがやっぱり自然のイメージだったりとか、海だったり山だったり大地だったりっていうような、あの何かを生み出すクリエイティブっていう方の想像と、あとイメージする方のイマジネーションの方の想像を連想させるような人だなと思ってます。勇気片山の独特なギタースタイルがどうやって生まれたのか話を聞いた。ニューヨークでセッションをしていた時、現地のアーティストたちの中で自分のアイデンティティが分からなくなったんですよね。日本人としての音楽との関わり方を考えた時、日本の伝統的な音階を勉強したいなと思って、それが宮古節音階でした。そこから日本独自の間やわびさび、そういった目に見えないものに自分が興味を持ちまして、そういうもともとはソウルファンクやジャズが大好きだったんですけど、日本人として新しい感覚の音楽を作りたいなと思い、今は感じることに焦点を当てて音楽と向き合ってます。綺麗だな、やっぱ。マジきついねんけど。あんまり攻めない方がいいと思う。今日サーファーが大量に。Thank you.
か本当にこう自分もそうで、こう遊んでたいんですよね。ずっとこう気の合う仲間と遊んでるだけで、なんかもうそれがこうね、仕事にもなってたら一番いいことで、ただのほんまに遊びじゃなくて、なんかこう本気で遊んでるからこそそれが仕事になったりとかっていうのが自然にできる、なんかそういう環境を求めてるというか。周りに入れてくれる人はこの人本気やなっていう、なんかその本気を感じた時に自分もなんか本気で返したいなと思って、なんかもっと本気で遊ばないと、もっと本気でやって結果出さないとって思ったりとか、なんかその相乗効果みたいなのが大きくなっていって、なんか一つの大きいみんなでね、波みたいなのを作れて、なんかそこでこうみんなで泳いで遊ぶみたいな感じにできたらすっごいいいのになと思いながら。